どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 GoTo トラベルキャンペーンを利用した SFC 仕様ということで解説ねやっていきたいというふうに思います。正直ね、この動画に関してはですね、作ろうかどうかをですねずっと考えてたわけなんですけども、新型コロナウイルスの、ね、影響がありますのでちょっと悩んでたわけなんですけども、国がですね GoTo トラベルキャンペーンね、私は当初ね中止になるんじゃないかというふうに思ってたわけなんですけども、結局ね継続されて、またね東京も対象というふうになりますので、新しいね旅の形っていうのもですね話されておりますので、感染予防自体はですね十分にしていただいて、やっていただいても悪くないのかなというふうに思いまして、今回ですね ANA のね SFC 修行をこの GoTo トラベルキャンペーンをね利用して解説ねやっていきたいというふうに思います。またね今回紹介するのは SFC 修行というわけなんですけども、普通にですね旅行するとしてもですね、今現在はかなりお得というふうになっておりまして、またですねやはりこの GoTo トラベルキャンペーン自体がですね、皆さん名前は知ってるんですけども、実際ですね予約するってなるとですね、結構ねハードルが高いっていうか、分かりづらいっていうのもありまして、かなりねお得なんですけども、結構ですね利用されてないっていう感じがね個人的にはしておりまして、普通にですね旅行されてる方もですねかなりおすすめっていう風になっておりますんで、今回ね SFC 修行の話をさせていただくんですけども、普通にね旅行検討されている方もですね、ぜひね参考にしていただけたらなっていう風に思います。今回紹介するのはですね、ヤフートラベルの航空券プラスホテルパックをね利用した SFC 仕様というふうになっております。またですねちょっと期間的にですね週末土日だけですね利用したいっていう方も中にはいらっしゃるかと思うんですけども、ちょっとね回数的にですね土日だけだと9月の終わりということで、12月31日までですねそこまで期間がないので、ちょっとね週末だけだとちょっと厳しいかなっていう感じなんですよね。ですんで今回のね SFC 仕様のルートっていうのはですね、平日利用できる方向けっていう風になっております。またですね GoTo トラベルキャンペーンをですね今回利用して割引ね受けるっていう形になりますので、1泊2日の、旅行みたいな感じでね利用する形という風になりますんで、今回ですね羽田から那覇でねルートを紹介するわけなんですけども、那覇でですね一泊するっていう形になりますんで、この点はですね覚えておくようにしてください。またですね SFC 修行って何ですかっていう方もね、中にはいらっしゃるかと思うんですけども、 SFC 修行っていうのはですね ANA の上級会員のスーパーフライヤーズカードをですね手に入れるためにですね ANA の飛行機に搭乗してですね、マイルとは別のプレミアムポイントっていうのをね5万ポイント貯めるっていうことをね意味するわけなんですけども、このプレミアムポイントをですね5万ポイント貯めるとですね ANA の上級会員であるプラチナステータスっていうのはね付与されるわけなんですけども、このプラチナステータスにですね到達することによって、この ANA のですねスーパーフライヤーズカードっていうのに申し込めるっていった形になります。また今回の動画ではですね、このプレミアムポイントを、今回この SFC 修行で貯めるわけなんですけども、こちらのね計算方法自体は今回の動画ではちょっと長くなってしまいますんで、こちらを省かしていただきますんで、昨年ね作った動画にはなるんですけども、プレミアムポイントの計算方法がですねちょっとわからないっていう方はですね、そちらの動画参考にしてみていただけたらなというふうに思います。概要欄にね URL 載せておきますんで、そちらね見ていただけたらなというふうに思います。それではね解説入っていきたいというふうに思うんですけども、今回利用するのはヤフートラベルということで、ヤフートラベルの航空券とホテルのパックを利用するとですね、プレミアムポイントの加算運賃なんですけども、こちらは包括割引運賃ということで、こちら運賃8がね適用っていう風になります。ですので羽田那覇路線の場合はですね、片道984プレミアムポイントがね貯まるっていった形になるわけなんですけども、往復でですね1968プレミアムポイントがね貯まるっていった計算になります。往復でですね1968プレミアムポイントが貯まるということですので、プレミアムポイント5万ポイントをね目指すというふうになりますので、計算するとですね25往復とプラス1片道分で5万ポイントね
超えるっていった形になるわけなんですよね。ですけども片道だけね利用してももうどうしようもないっていう風になりますんで、これを考慮すると26往復ね羽田から那覇までする必要があるっていった形になります。またですね、先ほども言いました通り、今回ね GoTo トラベルキャンペーンを利用するという風になりますんで、1泊2日っていう風になりますんで、日帰りではですね利用できませんので、26回ですね沖縄の那覇に行くわけなんですけども、毎回ですね1泊2日ということですんで、宿泊する必要があるっていった形になるわけなんですよね。本当にまさにね修行っていう感じがしてね、私は好きなんですけども、26往復ですからねかなりすごいですよね。ではですね、実際に価格ね見ていきたいというふうに思うわけなんですけども、まあ、26往復で26回ね沖縄の那覇に行って1泊2日でね行く感じっていう風になるわけなんですけども、もちろんね行き先自体はまあ個別でね変えていただいて全然構いませんので、まあ今回ですね例として羽田沖縄路線でね解説させていただきましたけども、今現在はですねかなりね価格が下がっておりますので、ぜひね検索してみていただきたいなというふうに思います。長距離路線であればあるほどですね回数は減るというふうになりますので、まあその分ですね価格が下がればいいんですけども、まあ基本的にですね距離が伸びればですね価格は上がるっていうふうになりますので、まあこちらはですね検索してみていただきたいなというふうに思います。それではですね、ヤフートラベルの方を見ていきたいなというふうに思うわけなんですけども、まずですね、一つね、最初にやってほしいことがね、ありまして、それはですね、ポイントサイトを通してね、こちらの予約ね、していただきたいなというふうに思うんですよね。まあ、今回ね、解説させていただいているのは、東京からですね、沖縄、まあ、26回というふうになりますんで、こちらですね、ポイントサイト、ハピタスに案件で、このヤフートラベルの航空券とホテルパックっていうのがね、案件としてね、出ているんですよね。しかも結構1回のね予約に対して800円分のねポイントがもらえるっていうことになっておりまして、またねこちらの案件については繰り返しね利用することができるんですよね。まあ、仮にですね26往復ですねしなければならないわけなんですけども、全部こちらポイントサイトの案件をね通して予約するとですね、2万800円分のねポイントが返ってくるっていう風になりますんで、かなり高額ですよね。ですのでこちらね利用される方はですね、一番最初にポイントサイトハピタスのこちらの案件ですね確実に通してから予約するようにしてくださいね。またこの案件についてはですね、1回1回ですねポイントサイトハピタスをですね経由してね予約しなきゃいけませんので、1回でね複数の予約してしまうとそれは1回でねカウントされてしまいますんで、この点もね注意していただけたらなというふうに思います。それではですね価格見ていきたいなというふうに思うんですけども、一緒にですね予約の流れもですねちょっとお見せしたいというふうに思いますんで、ちょっとねこっちにね画面出して解説させていただきますね。それではですね、今こちらに映ってるのが Yahoo Japan のねトップページっていうふうになるわけなんですけども、左上の方にですね Yahoo トラベルっていうのがねあると思うんですけども、まずこちらを押していただきます。もう完全に GoTo トラベルキャンペーン一色っていう感じなんですけども、そうするとですね一番最初に GoTo トラベルキャンペーンのクーポンのね画面が出てくると思うんですけども、こちらですねまず全てのねクーポンエントリーとですね獲得しておきましょう。こちらクリックするとですね獲得できるようになっておりますんで、こちらね獲得していただきます。で 35% オフクーポンの方ですね獲得するとですね、さらにね国内宿泊ヤフープランっていうのと国内宿泊航空券ヤフーパックっていうのがね出てくると思いますんで、こちらですねまあ上の方はまあ使わないわけなんですけども、今回使うのはこの下のですね国内宿泊プラス航空券ヤフーパックっていう方なんですけども、まあ一応ですね全部ね取っといてもまあいいんじゃないかなというふうに思います。で下のね国内宿泊プラス航空券ヤフーパックっていうのをねクリックしていただくと次の画面にね行きますんで、こちらでですね希望の日程と行き先ですね検索するようにしてください。で一番上の方にですね ANA から探すっていうのはねあると思うんですけども、こちらをですね確実にクリック入ってるのね確認してから日付と行き先ね検索するようにしてください。そうするとですね航空券の時間帯がですね出てくると思うんですけども、こちらはですね好みで決めていただいてねいいと思うんですけども、便によってはですねプラス料金がねかかったりしまいますんで、個人的にはですね一番お金がねかからない便でね利用するのがいいのかなっていうふうに思います。
でそのままですね下の方にスクロールしていくとですねホテルがね出てくるようになるわけなんですけども、こちらですね一番最初のホテルだとですね人気順でホテルね並んでるっていった形になりますんで、価格はねまあまあ高いホテルがね出てきますんで、こちらね安い順っていうのをねクリックしていただきます。そうするとですねホテル自体が安い順でですね並び変わりますんで、これね見ていただければねわかると思うんですけども、こちらね本当にね1万円クラスのねホテルがねたくさん出てくるんですよね。すごくないですか？かなりね安いんですよね今。ということですんで、こちらね GoTo トラベルキャンペーンをですね適用した価格ではあるんですけども、かなりね安いですよね。羽田から那覇まで行って、しかも ANA で行ったプランでプラスホテルの一泊ついてもですね1万円ちょっとでですね利用することができるんですよね。でですね、ここで Yahoo のですねプレミアム会員っていうのがあるわけなんですけども、こちらねソフトバンクとモバイルユーザーですね自動的にプレミアム会員にね登録していればだと思うんですけども、自動的にねなってるというふうに思うんですけども、それ以外の方はこの Yahoo プレミアム会員っていうのは月額ね462円ねかかるわけなんですけども、まあこちらね見ていただければわかると思うんですけども、こちらね入っといた方が価格はねかなり差がありますので、まあ個人的にはですね入っといた方がいいのかなっていうふうに思います。まあ SFC 修行ね終わったらですね解約するのだけ忘れないようにしていただいてですね利用してみていただきたいなというふうに思います。それはですね予約の価格ね見ていただきたいなというふうに思うんですけども、かなり安くないですかね。でこの今すぐ利用っていうのもですねこの Yahoo トラベルっていうのはできるっていった感じになっておりまして、羽田から那覇まで ANA で行ってさらに1泊の旅行で1万470円ということでかなり安いですよね。これね検索してねびっくりしましたね。しかもポイントサイトハピタスから800円返ってきますんで、後日ポイントバックっていう風にはなるわけなんですけども、実質的にはですね1万円切ってるんですよね。かなり安いですよね。でですねこの価格で、まあ、26往復ということで、こちらね26回分ということですんで、金額にするとですね27万と2200円でね SFC 修行が完了するっていった感じになるわけなんですよね。また全てねポイントサイトハピタスを通してですね予約していただいたらですね、ここから2万800円分の割引が入るっていう風になりますんで、こちらのねポイントバックを、考慮するとですね25万と1400円で SFC 修行ね完了っていった形になるんですよね。かなり安いですよね。こちら1プレミアムポイントの単価っていうのは 5.0 円っていう風になるわけなんですよね。一般的なですねプレミアムポイントの単価っていうのは10円切ればねいいというふうに言われておりますんで、かなりね驚異的な数字ではないのかなというふうに思うわけなんですよね。いかがだったでしょうか。今回ですね GoTo トラベルキャンペーンをね利用した SFC 修行をね解説させていただきましたけども、今回はですね羽田那覇でね単純往復で解説させていただきましたけども、まあ私がね言いたいのはこの Yahoo トラベルのこの1泊2日のホテル&航空券のパックがですねかなりお得ですので、まあ修行にもねもちろん使えますし、普通のね旅行であってもですねかなりお得にね旅行することができますので、今回ね動画にさせていただいたっていう感じになります。またね Yahoo トラベルについてはですね5がつく日だとポイントアップっていう風になりますんで、5をねつく日に狙ってね予約するのもありだと思うんですけども、お得プランっていうのはですねどんどん売り切れていくね傾向がやっぱりありますんで、ここはですね難しいところだなっていう風に思いますんで、なんとも言えないなっていった感じなんですよね。まあ一応ね5がつく日にはですねポイントアップするってことは覚えておいていただけたらなっていうふうに思います。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますのでフォローチェックしていただけるととても嬉しいです。私のチャンネルですねこういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方ですねぜひチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。